2番手外から打賞とともに進出開始は6番の関谷哲平、3番の吉村文隆、これで5番1番九州勢が3、4番手、一旦仕掛けかけた2番の増田まだ後方で残り1周回縦1列です。主導権は打賞から奪っていった6番関谷哲平です。マーク3番の吉村文隆、3番手に5番の園田哲平、2コーナーからバック、先に仕掛けようという増田ですが、合わせて上がっていく中段からの園田、さあこの両者のまくり合戦になっていきますが、あここはうまく立ち回って5番の園田、その後ろには1番安藤がキープ、あとは外目回った増田、現在3番手から2番手へ浮上する直線コース、さあ自力をしたらもがき合いは外伸びた2番の増田です。金を迎えます。送り出した高山は中段のインコース、そのアウトに5番の篠原で、3番手インコースに切れ込んでいきました。この2人、さあここは内村が粘りたいところです。高山交代、残り1周回、1番3番の後ろ、5番6番の3番手の争い、その後が2番7番4番と続いています。3番手の攻防どうでしょうか。5番の篠原が取り切りますと絶好の3番手をバックで迎えるという形になります。その形になって最終バックです。さあ会長に飛ばしている1番田上、2番手3番地元の細川、後ろをしっかり牽制している、3番手5番の篠原、4コーナーから直線、さあ番手から抜け出しを転びます細川、捉えていけるか、捉え切って地元2勝目。後方の様子もそして番手の動きも見ながらです。6番の枠本和樹の主導権、同期対決犬塚は前から数えて4番手の位置、番手並走の4番手の位置から巻き返していきます。さあペース上げていく番手は1番の山田が取り切った3番交代、残り1周回、そして追い上げた形になった犬塚が3番手取り切ろうというところですが、4番田中がここをキープしました。5番犬塚交代、最終バックを迎えていきます。6番1番4番枠元ラインが前段で4番手に森岡、3コーナーから2センターです。さあ5番手になった犬塚巻き返せるか、2センターから4コーナーです。6番枠元先頭、そして番手1番山田、この辺りで決まりそう。4番の田中打ち突っ込んでいきますが、6番1番で打賞を迎えていきます。残り 600m を切りました。まずはここは大方の予想通り3番の吉岡が主導権を握っていって、中段4番手6番の深見がキープ、そして1番松尾優吾は5番手からどういった巻き返しを見せるでしょうか。さあホームスキタあたりからペースアップ、残り1周回です。松尾が加速をつけて今3番手の外まで上がりました。1センターから2コーナーに入っていく、4番佐々木秀幸の牽制を乗り越えて2番手に上がっていく松尾、最終バックです。さあもう一人使えるか、逃げ粘る吉岡、そして巻き返していく1番松尾優吾、2センターから4コーナー、しかしここは2センターでは2番手にはまった格好の松尾、さあ捉えるかどうか、4コーナーから直線、これはどうやら粘り切りそう、3番吉岡振り切った、残り 600m を切りました。前受けの徳永が誘導を使っている展開なんですが、3コーナー過ぎから2番の小田さんが叩いていきました。主導権を握っていきます近畿勢、絡んでいく6番の徳永なんですが、ここは4番中川ともつれている、取り切れるか、徳永もここはなかなか応戦しています。2コーナー手前でここはさばき切って取り切りました。2コーナーからバック、さあまだ5番手となっている中国勢、この辺りから巻き返しを見せそうです。今4番手から3番手に上がった、3コーナーから2センター、今度は番手には徳永がいる、巻き返せるか、うねき2センターから4コーナーです。先頭は6番の徳永に変わった、あとは横一線3番の吉永、そして5番の山本突っ込んでいきますが、6番5番か、まずレースを動かしていくのはこの4番の先、一気に前まで上がっていきました。ペースも少しずつ上がっていきました。
そして5番手となった5番の大久保、2センター4コーナーから仕掛けます。篠崎も合わせて仕掛けますが、ここは中盤区一気に抜き去っていきました。ホームで主導権を取った5番の大久保かりん、追っていくのが3番荒川光、終始この後ろをキープする2番手です。3番手は4番野崎から1番の篠崎に代わって、5番、3番、1番、最終バック4番手2番の高尾、あとは5番手以降固まった状態です。ホームの仕掛け決まりまして、5番の大久保かりん先頭、2番手が3番の荒川、3番手1番の篠崎、7番の藤田マリア、4番手インコース潜り込んでいる直線コース、3番手から篠崎が追い込んでいきますが、5番大久保押し切りました。5番、1番、3番。杉沢が再度そのインコース、久米の後ろ並走のような形になっています。後方から岡本仕掛ける、一歩手前へ3番手から久米歌が仕掛けていきます。橋本を捉えて先頭に躍り出ます。2番手は那須と橋本が並走になりましたが、ここは踏み勝って7番の那須、3番の久米の後ろを取り切りました。その後が5番橋本、4番の岡本で3番手並走、最終バックを迎えていきます。そして1番の比嘉も仕掛けていきますが、3、4番手外外という展開、2センターから4コーナーです。快調に飛ばしています。3番の久米、番手絶好の位置から足を溜めていた7番の那須が追い込んでいく、追い込んでいきますが、どうか、振り切った3番7番長尾も抵抗しますが、中盤区を通って一気に前段で切っていきました。5番の水戸貴則から3番桶谷、1番の藤岡、4番手括弧の長尾がどのあたりから巻き返していくのか、残り1周回縦1列、さあ打掌から主導権握り返していきました。5番の水戸の先行です。マーク3番桶谷、3番手1番の藤岡、2コーナーからバック、少し車間を空けている4番手長尾、さあバックストレッチに入って加速をつけていきます。4番手から長尾のまくりは3番手、3コーナーから2センター3番の桶谷が牽制していく、行為もつれている、内をついていくのが、あ、1番2番この両者が落車直線コース、振り切って5番の水戸、2着にはどうでしょうか、4番6番追い込んでいます。3、4番手は大きく車間を切って、月森はまだまだここは松岡の出方を伺いながらですが、徐々に4番手から月森が前へと上がっていきます。今岡もここは離れながらもついていきます。残り1周回を切っていきました。1コーナーで吉田と月森が並びます。月森がわずかに前か、そして体力短くなったところ、後方から5番の松岡まくっていきます。外目外目を通ってまくっていきますが、前段中国勢、最終バックから3コーナー一気にまくり切ります。桁違いの足を見せました。5番の松岡まくり切る、焦点2番手争い月森か、あとは1番4番中部勢粘っていますが、圧勝の体勢です。5番松岡ペースをどのあたりから上げていくでしょうか。3コーナーから外田が踏み上げて、2センターから抵抗するようにペースを上げていく脇本、しかし外田もここは負けられません。もう2番手まで上がっていきました。残り1周回です。2番手外から再び同期が並んでいこうというところなんですが、ここは脇本が突っ跳ねていきました。1番和下が2番手をキープできるか、その外へばりついた形ですが、バックエア力尽きて3番手に交代。5番、1番、福井勢が先頭、2番手、3番手が7番の北野、ここも外田をさばいていきました。ここから巻き返しの勝負、4コーナーから直線、4番手は原田が内をついていきますが、番手から1番の鷲田浩二が抜け出した。日差しは差し込んでいますが、霞んでおりまして、今日は今朝からちょうど中国大陸から黄砂が日本に舞い降りてまいりまして、明日あたりまではこの影響を受けそうな、そんな状況となっております。メイン前の一戦を迎えます。11レース S 級の予選競争の最終組です。 S 級に上がってお客さんがいる中で初めての競争となります町田大河、同じく地元の西田とともに人気上位となっています。それでは発走地点に集まりました対戦メンバーをご紹介していきます。1番地元広島町田大河、2番大阪中澤英二、
3番福岡小川健人、4番香川小玉慎一郎、5番地元広島西田正、6番大阪酒井健三、7番大分大野五郎。第11レース S 級予選競争、以上の7選手によって争われます。バンク5周、先頭誘導員は大谷健二選手が務めます。各選手前傾姿勢に変わります。5歩を鳴って11レース S 級予選競争スタートしていきます。外から大野、中から3番小川と九州勢が前を取りました。注目町田は3番手です。2番中澤、6番酒井と大阪勢が続いて、後方に5番西田、4番の小玉、先に西田が上がっていきます。九州勢はまだ誘導との車間を取っていますので、空いたところへ町田が上がっていきます。これで前段が中四国勢になっていきます。1番町田、5番の西田、4番の小玉です。3番の大野がその後ろ徐々に下げて、小川と中段での連携となっていきます。後方は大阪両者、酒井に中澤、2周回目に入っていきました。正攻法が1番の町田大河です。ルーキーシリーズから数えてこれが地元5場所目ということになります。12月の記念まで地元戦では8連勝を飾って、準決勝2着から決勝へと勝ち上がりました。その後1本補充参戦の1着があって、地元戦ここまで9勝、 S 級に上がってお客様の前では初めてのレースになります。地元町田大河、一走休んで今回地元戦を復帰戦に選びました。そしてマークが5番の西田正、地元コンビ人気を集めています。3番手には4番の小玉慎一郎、中段4番手に3番の小川健人です。マーク7番の大野五郎、小川はここ2場所初日連勝中です。そして後方に6番の酒井健三、欠場明けの初戦となります。マーク2番の中澤英二、まず大阪勢が後ろから動いていきます。4コーナー回ってこれから残り2周です。さあ別線2車ずつのラインは町田に対して、まず後ろ攻めの酒井が前へと上がっていきました。ワンテンポ遅れて3番の小川もこの仕掛けについていき、今中段1センターから2コーナーの入り口。さあ酒井と小川両ラインがまず町田を後ろにやるんですが、もう仕掛けの体勢に入っている。さあ打掌からスパートしていきます。3番の小川、中段から内をすくって後位へという形になっていきました。酒井は叩かれて6番手に交代、ジャンの2センター4コーナーと一気にスパートして、地元コンビが先頭2番手、小玉は離れての5番手、そして3、4番手には九州勢です。1センターから2コーナー、ホームで一気にチャージをかけていきました。1番の町田、マークが5番の西田、3番手から差を詰めようという3番の小川、それから7番の大野ですが、さあ差が縮まるかどうか。3コーナーから4コーナーです。さあ地元勢のマッチレースになっていきそうです。3番手小川も差を詰めていくが、直線コース、ここはしっかりと押し切りそうです。町田隊が5人、1番5番3番。第11レース S 級の予選競争が終了しました。危なげないレースでした。西田もここをしっかりとつけて人気に応える競争。3着には中段立ち回っていった小川です。あっという間に仕掛けて主導権を奪っていきました。まさにタイガーチャージを見せました初日の町田タイガーです。5番の西田もここは心配なくしっかりとつけ切って2着に。離れてはまった3番手から差を詰めた小川が3着、上位の通過1番5番3番、人気サイドの決着、決定もう少々お待ちください。11レースでした。競輪界の歴代勝利数歴代の第3位、1188勝を誇りますこの広島が生んだ偉大なレーサー古田康久さんを称えての開催、第34回を数えます古田耐久記念杯、日刊スポーツ新聞社杯の初日、
いよいよ最終の12レースを迎えます。シードメンバーによって争われます S 級の初日特選競争です。このあとダービーを控えているのは1番の山崎、3番の近藤、4番の久米、5番竹内、また全プロ記念を控えているのが山崎、堤、そして久米、松尾という面々であります。それでは最終の12レース対戦メンバーご紹介していきます。特選競争です。1番長崎の山崎健人、2番徳島堤博士、3番愛知近藤辰徳、4番徳島久米康平、5番岐阜竹内優作、6番福岡松尾慎太郎、7番京都川村浩二。最終12レース S 級初日特選競争、以上の7選手によって争われます。バンク5周先頭誘導員は吉永義弘選手が務めます。します。5歩なって最終12レース S 級初日特選競争をスタートしていきました。3番の近藤辰徳が前を取っています。7番の川村浩二が2番手です。3番手に1番の山崎健人、かわして上がるのが5番の竹内優作、その山崎の後ろに6番の松尾がつけました。後方徳島コンビ4番久米康平、そして2番の堤博士、前段は中部勢で5番竹内優作、3番近藤辰徳、3番手に7番京都の川村浩二、その後ろ人気の山崎健人、マーク6番の松尾慎太郎、そして徳島コンビ4番久米康平、2番の堤博士と続いています。2周目に入っています。正攻法は5番の竹内優作です。今シリーズは賞と同配分、このバンクも記念過去2回決勝に乗っています。マーク3番の近藤辰徳、3番手には7番の川村浩二です。このバンクは2013年開設61周年の記念覇者、その後ろからは1番の山崎健人、現在勝ち星98勝です。この後大きいところではダービー、さらにはこのバンクで行われる全プロ記念なども控えています。マークが6番の松尾慎太郎、こちらも全プロに出場を予定しております。そして後方に4番の久米康平、現在199勝、好調な勢いでこのままこのバンクで決めていきたいところ。そして2番の堤博士と続いていきます。2対1対2対2、赤番手前の2センターに差し掛かっていきます。後方から4番の久米康平が徐々に前へと上がっていきます。赤番で5番竹内を抑えて前に出ていき、九州勢がこれを追って3番手の外、まだここは竹内内で粘る形になっています。川村はどう攻めるか、まだ並走の後ろです。ジャン前2コーナー、山崎が前に上がり、九州勢の後ろに川村が続いていく流れですが、久米がうまく2番手インコースから3番手取り切りました。今度はここを竹内が叩いていく、目まぐるしく展開変わっていきます。主導権は1番の山崎が握っていますが、その外まで上がっていった竹内、踏み直して前を取り切ります。1番の山崎残り1周回です。2番手インコース潜り込んでいきました、松尾ですが、5番の竹内がその外から取り切っていました。1番5番最終バック、今度は後方から7番の川村、そして4番の久米康平が上がっていきます。3コーナーから2センターです。1番山崎、2番手竹内ピタッとつけている、その後ろから4番の久米康平で4コーナーから直線中をついていこうというのが7番川村、直線コースは前に並んでいく、山崎竹内、竹内か、そして久米と山崎の2着争い、竹内好展開生かして抜け出していきました。最終12レース S 級の初日特選競争が終了しました。山崎健人の後ろを追い上げて取り切って、その後ろからは最終的には久米という展開、この3人の争いになっていったんですが、最後早めに仕掛けていって捉えていった5番竹内優作、
山崎を捉えて1着の通過、5番1番そして4番久米が惜しくも3着、メモリアルを控えた選手が 2,3 着のゴール体制となっていました。決定もう少々お待ちください。最終12レースでした。明日2日目もどうぞお楽しみに。決定、1着5番、2着1番、3着4番。広島競輪第12レースの払い戻し金額をお知らせいたします。車番連勝複式15400等円、車番連勝単式51400等円、三連勝複式14511030円、三連勝単式51417550円、ワイド15130円、45450円、14330円。以上でございます。